1996年に発生した横山ゆかりちゃん行方不明事件を皆さんはご存知でしょうか。この事件は白昼堂々パチンコ店から少女が連れ去られそのまま誘拐されてしまった事件です。現在も両親が懸命な情報提供を呼びかけていますが、未だに犯人どころか有力な手がかりすら見つかっていないようです。子供の誘拐事件は数多くあるのですが、この事件には他の事件にはないとある真実があるんです。それが犯人が分かっているということ。なぜ犯人が分かっているのに逮捕がされないのでしょうか。そこには暴いてはいけない組織の闇があったのです。こんにちは、ベックです。1996年に群馬県太田市のパチンコ店で当時4歳の横山ゆかりちゃんの行方が分からなくなってから26年が経ちます。この事件は今も未解決のまま今日に至っているわけですが、実は犯人はすでに判明しており、にもかかわらず警察が隠蔽しているといった噂があるのをご存知でしょうか。それが本当ならなぜそんなことをする必要があったのでしょうか。1. 事件の始まり。事件が起こったのは1996年の七夕。この日ゆかりちゃん一家はもともとデパートへ行く予定でしたが、父親が七夕感謝デーというパチンコ屋のチラシを見つけたため予定を変更してパチンコへ行くことになったようです。そして一家は両親とゆかりちゃん、8ヶ月の妹を連れてパチンコ店へ入店。この時景品コーナーに大きな花火のセットが置いてあり、それを見つけた両親はゆかりちゃんに取ってあげると約束。ゆかりちゃんは大変喜んだそうです。そして両親はパチンコ台へ。その間ゆかりちゃんは店内を探検するなど遊んでいたようです。今では考えられないことですが、当時は両親がパチンコを打っているのを子供が待つといった光景は当たり前だったようです。当時の近隣住民の証言では、この日は他にも 3,4 人の子供が路上にいたといいます。ゆかりちゃんはおにぎりやジュースを食べながら店舗入り口付近の長椅子に座り両親を待っていました。途中ゆかりちゃんが母親の元へやってきてこう言ったと言います。〇〇のおじちゃんがいるよ。店内は騒音がひどく、母親はゆかりちゃんが何と言ったのか聞き取れなかったと言います。ですがかすかに聞き取れたおじちゃんという言葉に反応し、ついていっちゃダメだよ、ちゃんと座っててね、そう伝えると再びパチンコに熱中。ちなみにこの時の〇〇ですが、2016年に発刊された週刊誌によると、優しいおじちゃんと言ったのではないかという記述があるようです。どちらにせよこの時母親はおじちゃんの正体を確かめることはありませんでした。 2. 白昼の死角。母親がゆかりちゃんがいないことに気づいたのは1時50分頃。ゆかりちゃんがいたはずの長椅子にはおにぎりとジュースだけが残されていました。1時40分には父親がゆかりちゃんが長椅子に座っているのを見ているため、ゆかりちゃんはわずか10分ほどで行方不明になったことになります。両親は慌てて店内や駐車場内近隣を探したものの発見できず、2時10分頃に父親が近くの交番に駆け込み助けを求めました。そしてパチンコ店の防犯カメラをチェックしたところ、とんでもないものが映っていることが判明したのです。そこに映っていたのは一人の不審な男でした。男は店に入るなり台には目もくれず、長椅子にいたゆかりちゃんの隣に座り親しげに会話を始めます。その間3度ほどゆかりちゃんを誘うように店の外を指さす様子がカメラに残されていたのでした。その際ゆかりちゃんはスカートをパタパタさせる奇妙な行動をとっています。ゆかりちゃんの行動が表すのは同様です。おそらくゆかりちゃんの身に困った出来事が起こり、このような行動として出てしまったのだと思われます。そして男が店を出た直後、ゆかりちゃんも後を追い、そのまま行方不明となったのでした。この時店の防犯カメラは死角となっており、その後の二人の行動はわからないままです。 3. 急展開。ゆかりちゃん事件は身代金誘拐の可能性も視野に捜査されたものの、犯人などからの要求は特になく、手がかりがないまま10年もの年月が流れていきます。ですが2007年ある人物の登場により事件は急展開を見せるのですが、それはまた新たな闇の始まりだったんです。その人物とは当時ジャーナリストとしてテレビの報道番組を持っていた清水清さんです。清水さんはテレビ番組で未解決事件を担当することとなり、ゆかりちゃんの事件を調べ直していました。その結果衝撃の事実にたどり着くこととなります。きっかけとなったのが北関東連続幼女誘拐殺人事件。
実はゆかりちゃんがいなくなった前後の昭和54年から平成8年までに群馬県と栃木県で連続で少女が誘拐される事件が起こっていたのです。そしてこの事件とゆかりちゃんの事件にはある共通点があったのでした。まず一つ目が事件が起こった曜日。この事件では4人の少女が誘拐されたのですが、いずれも金曜日、土曜日、祝日が狙われています。実際にゆかりちゃんが誘拐された日も日曜日でした。次に場所、少女たちが行方不明になったのは全てパチンコ店か公園であり、群馬県の県境の10キロ圏内で起こっていたのです。残念ながらゆかりちゃんの事件以外では少女はみんな殺害されており、遺体が河川敷で見つかっています。このことから清水さんはある仮説を立てます。なんとゆかりちゃんの事件を含む5つの事件が同一人物の犯行と考えたのです。ですがこの仮説を立証するにはある問題がありました。それが足利事件です。4. 最大の冤罪事件。足利事件は1990年に発生した事件です。この事件は父親がパチンコをしている隙に当時4歳の少女が誘拐され、その後河川敷で遺体となって発見されました。そして1991年に菅谷さんという幼稚園バスの運転手の男性を逮捕しています。もし犯人が同一人物イコール菅谷さんだとしたら、ゆかりちゃんの事件の時にはすでに逮捕されていますからありえません。しかも菅谷さんは当時の未熟な DNA 鑑定によって犯人にされており、後に無罪が確定し裁判長が謝罪しました。このことからますます同一犯人説が強みを増すこととなったのです。では一体犯人はどこにいるんでしょうか。そのキーとなるのがルパンです。 5. ルパン2の男。実は足利事件について犯人を目撃した人が漫画のルパンみたいだったと証言しているのです。その話を聞いた清水さんは栃木や群馬などのパチンコ店を張り込み調査を開始。その結果なんと目撃情報にそっくりの男を発見したというのです。当時清水さんはすぐに警察に情報提供。ですが寝ても覚めても警察は動きません。そのため自らルパンの居場所を突き止め会いに行ったと言います。ルパンは清水さんの突然の訪問に曖昧な発言を繰り返しつつもどこか不自然な様子だったと言います。そして清水さんが問い詰めるとついに驚きの発言をします。なんと足利事件が起こった日足利にいたことを認めたんです。さらに被害者の少女が誘拐されたパチンコ店にいたことや少女と会話をしたことまで認めたそうです。これはほぼ犯人ではないでしょうか。ですがそれでも警察は動かず、なぜなのか。実はこれこそがこの事件の真の闇であるとされているのです。 6. 隠蔽。清水さんはルパンと犯人の DNA 型を最新の技術を使って鑑定した結果、なんと完全に一致。当時と違い現在の DNA 検査は精度も高く、合致率は100兆人に1人なのでほぼ 100% です。ますますルパンが犯人ですよね。ですがここまでしても警察が動くことはありませんでした。その理由は本当にヤバいと言われています。実は足利事件の時警察は一度ルパンを重要参考人としてマークしていたと言います。ですがそんな中菅谷さんと犯人の DNA が適当な検査で合致してしまったため、菅谷さんを犯人と認定しルパンへの捜索が打ち切られた経緯があったんです。でももし再びルパンを逮捕し真犯人であることが分かってしまったらどうでしょうか。警察はルパンを逃がした上に菅谷さんを犯人に仕立て上げ冤罪をでっち上げたことになります。こんなことになれば警察の信用は片落ち。足利事件をしっかり捜査しとけばゆかりちゃんの事件は起こらなかったと世間が大バッシングすることでしょう。さらにこのことが明るみになった場合、あるもう一つの冤罪事件が露呈する可能性がありました。それが飯塚事件です。飯塚事件は1992年に福岡県飯塚市で2人の女児が行方不明になり、その後遺体となって見つかった事件です。この事件ではある男性が犯人として逮捕されたものの本人は無罪を主張。警察も物証を得ることができず捜査は難航していました。そのため男性が犯人という決定的な証拠は何もなかったと言われています。ではなぜ逮捕されたのか。それがまた精度低めの DNA 鑑定です。 DNA 鑑定についてはこの鑑定結果だけで立件の決め手とするのには不安が残ると考えた福岡地方検察庁が難色を示したものの、その後の裁判で死刑が確定。なんと刑が確定してから約2年という異例の速さで死刑となったのです。
男性は最後まで遺書を書くためのペンも受け取らず無実を叫び続けましたが執行されてしまいました。この事件も警察が冤罪を隠すためではないかとされており、足利事件についてもルパンを逮捕してしまうと警察が捜査の欠如を認めることとなり、非常に立場が悪いと考えられます。なぜなら無実の人間を何年も拘束し死刑にまでしてしまったわけですから、ゆかりちゃんの事件の犯人を逮捕しないこと、これも深い闇に覆われているのかもしれません。ということで今回は横山ゆかりちゃん行方不明の闇について調べてみました。皆さんはこの事件をどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。それでは今回の動画を終わります。最後まで見てくださった皆さん、ぜひグッドボタンよろしくお願いします。次に見てほしい動画は、これ